ナルトさん、新しい手紙届いてますよ。おお、待ってました。どれどれ。喜んでくれたみたいだな。よし、この調子でまた返事を書くってばよ。お任せください。ナルトさん、新しい手紙届いてますよ。おお、待ってました。どれどれ。喜んでくれたみたいだな。よし、この調子でまた返事を書くってばよ。任せください。ナルトさん、新しい手紙届いてますよ。おお、待ってました。どれどれ。みたいだな。よし、この調子でまた返事を書くってばよ。任せください。ナルトさん、新しい手紙届いてますよ。おお、待ってました。どれどれ。喜んでくれたみたいだな。この調子でまた返事を書くってばよ。任せください。ナルトさん、またお手紙が届いてますよ。今回はどんな手紙かな。
どうしました？いや、あいつも頑張ってんなって思ってさ、俺も嬉しくなったってばよ。そうですか。ああ、そうそう、手紙と一緒にこれも渡してほしいと言われてました。うん、しっかり受け取ったってばよ。それで返事はどうします？いや、手紙の内容も一段落してたし、それに連絡取りたくなったらいつでもできるしな。そん時はまたよろしく頼むってばよ。はい、もちろんです。いつかまた会おうな。ナルト、あんた面白いもの持ってるわね。それって押し花？え？ああ、これのこと？どうしたのよそれ、あんたには似合わないわ。どう言われてもいいってばよ、俺にとっちゃ大切なもんだからな。なんかそう言われると無性に欲しくなっちゃうわね。ねえ、それちょうだい。いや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 、これは渡さないってばよ。何よ、私が頼んでるのにくれないの？あんた乙女の願いを無視するつもり？いや、そんなこと言われても。じゃあ代わりのお芝居を持ってきてよ、それで手を打ってあげる。今までいろんなわがままを聞いてきたけど、ここまで理不尽なわがままは初めてだってばよ。ほらほら、そんな顔しない、可愛い私からのお願いなんだから。へいへい、わかったってばよ。でもさ、俺ってば押し花の作り方なんて知らねえけど。それじゃあまずは花を摘んできなさい。そしたら私が自分で作るから。それってただ自分で花を摘んでくるのが面倒なだけじゃねえのか？できるだけ珍しい花を摘んできなさいよ、他の人に自慢したいし。珍しい花って言われても、どの辺に咲いている花が珍しいのかさっぱりわかんねえんだけど。まったく手がかかるわね。でもそうね、草隠れ方面とか結構珍しい花が咲いてそうじゃない？草隠れね。そんじゃそこに行ってみるかな。うん。ここら辺にイノの言ってた珍しい花がありそうだな。助けてください。うん、どっかで聞いたことのある悲鳴が聞こえる。てえ、のんきに言ってる場合じゃねえな、助けてやんねえと。いただこうか。おい、こら！
ち何やってんだ。あ、そこの方、助けてください。あなたはあの時の、ああ、おっちゃんは砂隠れの道具屋じゃねえか。なんだ、お前たち知り合いか。まあ、お前たちがどういう関係だろうが関係ねえ。俺たちはさっさとこいつから花を奪うだけだ。へん、お前たち運がねえってばよ。この俺に見つかるなんてな。なんだこの生意気なガキは。かかってこい。すぐに肩つけてやら。なんだこいつ。ありがとうございました。一度ならず二度までも。おっちゃんも大変だな。何度も盗賊に狙われて。ええ、しかしこの花を守ることができました。それだけで私は十分ってさ。まあ、その花ってば、珍しい花なの？珍しいってもんじゃありやせん。こいつは、1年にたった一度しか花が咲かない、とっても貴重な花なんですね。だからこそ高額で取引されていて、さっきのような輩が現れるんでさ。1年頑張って、今日やっと花を咲かせたんです。命の素晴らしさを感じるじゃないですか。聞けば聞くほど珍しい花だってばよ。これを持って帰ったら、イノは喜ぶだろうな。はっ！だってこの花ってば、一生懸命頑張って咲いたんだからな。しっかりと理由を伝えれば、イノも納得してくれねえかもしんねえな。とりあえず、この葉に帰るか。ちょっとあいつが怖いけど。もう帰りですか。また何かあったら、道具屋へどうぞ。ああ、またな、おっちゃん。しかし、植物ってのはいいもんですね。小さいのに頑張って生きている。私はこの姿を見るだけで嬉しくなってくるんですよ。手に入れてねえんだ。なんですって？ちょっと待ってくれってばよ。これには深いわけがあるんだって。深いわけ？話してみなさいよ。てわけで、一生懸命に咲いている花を持って帰ってくることができなかったんだ。いいの？ナルト、あんた偉い！え？そういう花は無理に摘んだら絶対ダメよ。あんたが言った通り、一生懸命咲いてるんだからね。何も考えてない単純なやつだと思ってたけど、しっかり花のこと分かってるじゃないの。
そう？うんうん、私はあんたのその判断に満足よ。でも、押し花は。押し花なんていつでもできるって。今そんなのどうでもいいわ。え、なんだそれ。俺の今までの頑張りは一体？ナルト、これあげる。これは？あんたの好判断に対するご褒美よ。ちょっと私も嬉しかったし。そんじゃあありがたく受け取るってばよ。なんかまた裏がありそうで怖いけど。何ボソボソ言ってんのよ。さて、それじゃあ私はもう行くわ。店番しなきゃいけないし。そんじゃね。こううまくいくと逆に不安になるのはなんでだってばよ。